今年上半期の東京23区の新築マンションの平均価格は1億855万円で2年連続で1億円を超えました都心で超高額物件が発売された去年からの反動で16%余り下がったものの2年前よりおよそ2700万円高い水準です